トンザソンとミラクラのメロディーズ知らん大好きですよ。エヴァで残酷な天使のテーブル。ふぅー定番っすよね。残酷な天使のように少年よ神話になれ。ほら早いやろ。胸のドアを叩いても私だけをただ見つめて微笑んでくあなた、そっと触れるもの求めることに夢中で、運命にさえまだ知らない痛い気な瞳だけど、いつか気づくでしょう。その背中には遥か未来目指すための晴れがあること。残酷な天使のテーゼ、窓辺からやがて飛び立つ、音を走る熱いパトスで、思い出を裏切るなら、この空を抱いて輝く少年の神話になれ。ドロドロなんで79.83 さ、しるしのベロなのに、なのに、惜しい。え、3なんで、ちょっとだっけ。というわけでですね、牧野中島なさい、ごめんなさい、レイナパウダーのサイレントハッカーいきます。マクロステルハッカー、テルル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 テルきらめくインディケーション、秘めた心のバックと届かない言葉、石の行動の冷たいファイヤーボルト、熱い思いのアノニマス、止められない時間、君の声、空が燃える銀河の果て、コネクト一人ぼっちじゃないよ。むずいっすね。本当の君知りたい、寂しそうな笑顔は傷を隠すアバター、投げ捨てて悲しみなんていつだって、振り返れば生きる瞬間忘れないでね、僕はここにいるよ。ちょっと広すぎたな。これで80超えたらな。これで80です。これで80超えてもあかんと思う。これはなし。なしやな。これはなし。これはな、さすがにやばい。俺から下げてくれと頼むわ。申し訳ございませんでした。こういうことだぜ。ああ、というわけでね、ルローニケンシンの、これはエンディングテーマかな、3分の1の純情な感情、壊れるほど愛しても3分の1も伝わらない、純情な感情は空回り、 I love さえ抱いている My heart。 やっとゴッテンプラのカラオケが始まった感じする。あ、やってきたね。その曲がないと始まった気がせえへんわ。おはっぱやからね。長手ぶれな夜が君らの思い、それは恋なんでそうささやくよ、止めどなく語りかけ、揺れる鼓動は微熱混じりのため息へと変わる、 Give me sunshine days、君のスマイルで凍てつく夜の寒さもぐっと加えられる、壊れるほど愛しても3分の1も伝わらない、
I love you さえ言えないでいる My heart。 オスルガン、みんな見てほしいね。お前見たことあるの？うるせえ、どうも。84点決まった。俺の流通戦ネタするじゃん。プロなんですけど、ドラムのび太のリトルスターウォーズの少年期、まあ、立田哲也さんが歌ってらっしゃる曲ですね。皆さんもちろんご存知ですよね。ごめん、アラームとめです。悲しい時には足を外れて、電信柱の明かり見てた。鳴らすのは不思議だ。浮かべて見上げたら虹のかけらがキラキラ光る。まばたきするたびに形を変えて、夕闇に一人夢見るようで、叱られるまで佇んで、ああ僕はどうして大人になるんだろう。ああ僕はいつ頃大人になるんだろう。思ってる。おこい。まあ俺もちょっと、ダズでシラって言うね。まあ、銀魂の激アツな、ちょうどなあれか、高杉とかのところのエンディング。街角は色めく少女らの名はばり、寂しがりなお酒つむじ風に揺れて、耳障りな誘惑花椿の香り、雲なしのここには僕の修羅が騒ぐ。焼けつく想いは憂い募らせる。重なる面影を見つけてはうなだれている日、誰か僕の火を消して網飛ばしてくれよ。 Yeah, yeah。 懐かしいな。さあ、なんて言ったやろ。85。うそー、やっとで。はい、ラブライブでスノハレシャフィラブライブのスノハレ。不思議だね今の気持ち、空から降ってきたみたい。特別な季節の色がときめきを見せるよ。初めて出会った時から予感に騒ぐ心のメロディ、止められない、止まらない。なぜ届けて切なさには名前を付けようか。スノーハレーション、思いが重なるまで待てずに、悔しいけど好きって順調。微熱の中ためらってもダメだね、飛び込む勇気にさせ、間もなくスタート。確かに何本出るかな、その実際。お、84.01。おー、ポイント、やったぜ。はい、マグロスフロンティアで生還志向です。サイレントハッカー見せたんでね、ここ決めていきたいと思ってますよね。お、ゴッドリーさん、ゴッドリーやめとく。なんか強そうやな。全然プロレスラーみたいな名前。カンフーのプロレスラー。水面が揺らぐ風の輪が広がる、
触れ合った指先の青い電流、見つめ合うだけで孤独な加速度が一瞬に砕け散る、あなたが好きよ。結構遅ない？透明な珠のように宙に浮く涙、悲劇だって構わない、あなたと生きたい。キラッ、流星にまたがってあなたに急降下、濃紺の星空に私たち花火みたい、心が光の矢を放つ。自分のキラに自分のキラにバラってなってたよ。お前バジョやん。いやもう超軸線、おい少し目の前を崩しすぎたかもしれませんね。というわけでね、全然前世というかね、世間を逃げました、あの君の名はのテーマソング。いや、透明を覚ましたか、それなのになぜ目も合わせやしないんだい、遅いよと怒る君、これでもやれるだけ飛ばしてきたんだよ、心が体を追い越してきたんだよ、君の髪や瞳だけでも目が痛いよ、同じ時を吸い込んで話したくないよ、遥か昔から知るその声に生まれて初めて何を言えばいい、君の全然前世か、僕は君を探し始めたよ、その不器一丁な笑い方をめがけてやってきたんだよ、君が全然全部なくなってチリチリになったってもう迷わない、また一から探し始めるさ、むしろゼロからまた宇宙を始めてみようか。お、うぇコンビア暑すぎる、暑すぎる。君は聞こえる僕のこの声が、闇虚しく吸い込まれた、もしも世界が意味を持つのなら、こんな気持ちも無駄ではない、憧れに押しつぶされて諦めてたんだ、果てしない空の色も知らないで走り出した、思いが今でもこの胸を確かに叩いてるから、今日の僕がその先に続く、僕らなりの明日も気づいてゆく、答えはそういつもここにある。貴様お気に入った、えーえー、これだ、私に帰りなさい、記憶をたどり、優しさと夢の源、ごめん、ずれた、もう一度星に惹かれ、生まれるために魂のルフラン、まず LCL 液につけよう、こっそそういうわけでエヴァンゲリオンで、新世紀エヴァンゲリオンで魂のルフランです、イエイ、いった、うん、うん、あなた流が最高潮です、そう、アレンジしてね、なるほどな、ドラゴンボール Z のチャラヘッチャラ、期間雲を突き抜けファイアウェイ、体順風
に広がるパノラマ、顔を切られた地球が怒って、火山を爆発させる、溶けた氷の中に恐竜がいたら玉乗りしこみたいね、チャラヘチャラ、何が起きても気分はヘロヘロカッパ、チャラヘチャラ、胸がパチパチするほど騒ぐ元気玉スパキン。長くするな、見てない。え、いやコミック早いから。ああ、そうか。 82.86 いって、流星、あ、流星セラシッコメント、あれか、初期か。答えのない毎日がただ過ぎてゆく時間が、これから先どうなるのだろう、わからない。闇よりも深い夜の孤独に惑わされてた、誰かには気づいてほしい、ここから逃げ出したいから。あ、そうなの。俺はアニメから言ったのもあるけど、曲から言ったの、曲から言った。それでステレオポニーがめっちゃ好きだった。確かにステレオポニーもいいよね。スマイライトか何回しました。うるさい。はい、そういうわけでゲーム伝説のサフィーで、伝説のサフィーです。大好き。プチおちょこちょいでどずひなスタフィー、宝落としてダメスタフィー、あやや、ひとりぼっちの王子ダフィー、初めて海を行くのダフィー、身長36センチ7歳確かにグラサン集めとったな。マジで。おう、似合わんが真珠集めて記念写真の時とかあのかけとった。マジか。お色の娘っ子はあんたを悪いやつと思ってる。でもこれ誰やろうな。薩摩弁やな。これはな、ごめん、俺も練習してた。ごめん、俺も覚えてるもん。ちょっと消してこれ。これはな、あのお蔵入りしよう。お蔵入りしよう。アカウント使ってやる。というわけでね、フローのデイズ歌ってみます。これはエルカセバの曲ですね。え、本番チャールズにされてて、あのおばさんとおじさんめっちゃ好き。あ、ごめん、あれもねしか覚えてない。あ、そうか。変わりゆく季節が街並み染めてゆく曖昧な時間が流れて、涙色の空を僕は見つめていた。悲しみの波が押し寄せる、夢は遠くまで秋にと見えていたのに、大切なものを見失った。あの日交わした約束は砕けて散った、激しく儚い記憶のかけら、たとえ二人並んで見た夢から覚めても、その思い忘れはしない、ずっと。カメラワーク全然気にしなかった。まあまあ、それだけ思いがこもってたと思う。そうだな、この曲大好きやもんね。忘
好きやもんな。え？フローが好き。フロー大好きよ。俺らの時代で言ったらフローはもうその時のもうバリバリよ。これめっちゃ大好き。俺もな泣くわ。もうめっちゃ泣きそうなこの曲。確かに泣いとけ。あもう俺ちょっと泣くわ。落ちてゆく砂時計ばかり見てるよ。逆さまにすればほらまた立ち上がるよ。刻んだだけ進む時間にいつか僕も入れるかな。君だけが過ぎ去った坂の途中は暖かな日だまりがいくつもできてた。僕一人がここで優しい暖かさを思い返してる。君だけを君だけを最近聞いてない。確かに俺も最近あんま聞いてない。うっそりゃ聞くよ。